秘蔵フォト、シンガーソングライターとして、4つの世代で、オリコンシングルチャート1位を獲得。他のアーティストへの提供曲も、5つの年代にわたり、オリコン1位を獲得するなど、日本ポップス界で、揺るぎない地位を築いたのが、中島みゆきだ。当時、中島みゆきは25歳すべての写真を見る。5枚1952年2月、北海道、札幌市出身。アマチュア時代からフォーク界では名だたる存在で、75年後、月にはヤマハ、ポピュラーソングコンテストで入賞。同年9月にシングル、あざみ嬢のララバイでデビュー。2枚目のシングル、時代が日。として一気に注目を集める。77年11月4日付本誌では、中島の他歌、主なインタビューが掲載されている。9月に5枚目のシングル、別れ歌が発売された時間、後だった、庵野、私は、季節労働者だからね。なんとなく、冬が来る前、が好きなのよね。当時はまだ札幌に在住。9月から12月までの全国ツアー31公演の最中で、いずれも満員を記録して、プロなんて言われると、なんだかからかわれているみたいで。でも金儲けているんだから、そこはそう、なんでしょうが、ねとあっさり語る。この時期のいでたちは、フォークシンガーそのものだが、写真を見ると素朴ながらも顔立ちは美形だ。多彩な表情を見せてくれたすべての写真を見る5枚、いたずらっ子のような表情もすべての写真を見る5枚。レパートリーは常時150曲前後で、偶然の産物なのよ。理論じゃ書けないわ。どうにも気分が乗らないときは、気分が重くって。鏡に向かって、なんで、こんな因果で、と自問自答しながら、現実との食い違いで、涙ぐましい努力をしてるのと創作活動の苦労を語った。別れ歌はこのとき、点で、チャート28位。じわじわと順位を上げていき、最終的には中島初の1位曲となる。当時は日吉美美、研ナオコ、桜田淳子らにも曲を提供。TBS ラジオ、ヤマハフォークインで DJ を務めるなど活躍していた。札幌在住でことあるごとに出稼ぎに来ると笑いつつ、何や、かんやで不便はないわと語った。すすきのに繰り出しては、いつまでもいじま、しくちびちびと飲んでるの、と明かした。ジーパン姿が似合っていたすべての写真を見る、5枚、結局、別れ歌が1位を記録すると、その後も、悪女、81年、空と君の愛、ダニ、ファイト、94年、旅人の歌、95年、地上の星、ヘッドライト、テールライト、2000年などの名曲で1位を獲得。ユーミンこと松任谷由実と並んで、日本ポップス界の大御所として傑作を発表し続けている。